今回はお正月に余りがちなきな粉を使って生きな粉を作りたいと思います。思い立ったらすぐに作れるほど簡単で材料もシンプル。健康や美容にも役立つ簡単なおやつ、早速作っていきましょう。このチャンネルでは体に優しい季節の料理や暮らしに役立つ情報などを配信しています。ご興味ある方はぜひチャンネル登録とグッドボタンをよろしくお願いいたします。今回の主役であるきな粉、大さじ10杯 60g 使います。すり切りしながら測りましょう。この生きな粉は最後に焼いたりしないので、多少分量が間違ってしまっても大失敗しないのが魅力な簡単おやつです。甘酒はそのまま飲めるストレートタイプを大さじ4杯用意します。濃縮タイプの甘酒を使う場合は甘酒 33g、水 33g で割ってから使います。後ほど甘酒を使わなくても作れるレシピをご紹介していますので、そちらもぜひご覧ください。きな粉に甘酒を加えます。塩1つまみと蜂蜜を小さじ1加えます。あとは混ぜていくだけです。きな粉は大豆製品の中でも一番食物繊維が多く含まれています。大さじ1杯あたりの食物繊維が 2.7g ほど。あまりピンとこないと思いますが、これは非常に多い数字なんです。食物繊維が多いことで知られている生のおからでも大さじ1杯あたり 1.7g ほどなので、きな粉の方が 1g も食物繊維が豊富ということなんです。混ぜているうちにきな粉がまとまってきますが、まとまりづらい場合は水を小さじ1杯足して混ぜてみてください。きな粉の粉っぽさがなくなってひとまとまりになったら OK です。水を小さじ1杯足してまとまりました。きな粉をラップで包んでいきます。2センチほどの厚さに伸ばし、四角くなるように形を整えていきましょう。四角くなったら冷蔵庫で1時間休ませます。次はアレンジバージョンもご紹介します。基本の分量は先ほどと同じです。甘酒を使わない分甘みが減るので、蜂蜜は先ほどより多めの大さじ1。豆乳は大さじ4杯加えます。塩を1つまみ入れたらアレンジで黒すりごまを入れます。動画ではごまを入れ忘れて後で入れています。ごまは殻が硬く、そのまま食べてもほとんど吸収されないので、すりごまの状態にしてからいただいた方が栄養の吸収が良くなります。ごまを加えたことでまとまりづらくなってしまった場合は、豆乳を小さじ1杯ずつ足してみましょう。まとまったらこちらもラップに包んで冷蔵庫で1時間寝かせます。次はメープルシロップとスパイスのアレンジです。
スパイスはシナモン、ジンジャーパウダー、クローブを使います。カルダモンやナツメグなども合うと思いますので、お好みのスパイスで作ってみてくださいね。ホールのスパイスしかない場合は、すりつぶしてから加えてください。今回加えた3つのスパイスには、体を温めることで発汗作用や胃腸の働きを助けたり、抗炎症作用が期待できます。よく混ぜたらラップに包んで冷蔵庫で寝かせます。この生きなこは、きな粉さえあれば他の材料は別のもので代用ができます。ご自宅にある材料で作ってみてくださいね。冷蔵庫に入れて1時間経ちました。一口サイズに切っていきます。今回は見栄えを良くしたいので端を切り落としていますが、見た目を気にされない場合は切り落とさなくても大丈夫です。仕上げにきな粉を振りかけます。先ほどきな粉には食物繊維がたくさん含まれているというお話をしましたが、きな粉はタンパク質も豊富です。きな粉大さじ1杯、5.5g のタンパク質が含まれており、それはゆで卵1個と同じくらいのタンパク質量なんです。私たちは1食で 20g ぐらいのタンパク質が取れるといいとされているので、その半分がきな粉大さじ2杯で取れてしまうのはすごいことですよね。衝動的に甘いものが食べたくなってしまうのはタンパク質不足の可能性もあるので、日頃からタンパク質をしっかりとっておくと甘いものが止まらなくなってしまうことも減ると思います。完成です。まずは甘酒入りの生きな粉からいただきます。生チョコのような見た目です。口の中いっぱいにきな粉が広がり、とても濃厚で美味しいです。食感はもっちり、ねっとりしています。スパイスバージョンはチャイのような味わい。ふんわりとシナモンやジンジャーの香りがしてきな粉とマッチします。ごまバージョンは一気に和風の味わいに。きな粉とごまの組み合わせは間違いないです。きな粉は食物繊維が多い分、食べ過ぎにも注意が必要です。きな粉の食物繊維は不溶性食物繊維なので、食べ過ぎると逆に便秘になってしまいます。海藻などの水溶性食物繊維も食事で摂取すると、より腸の状態が良くなっていきます。こちらは1週間から10日ほど日持ちしますので、食べない分は乾燥しないようにラップでくるんで冷蔵保存しましょう。とても簡単ですのでぜひ作ってみてくださいね。最後までご視聴していただきありがとうございました。